ンの方に行ってみたいと思います。朝からミョンドンなんですけれども、久しぶりに、こういう朝早くミョンドンの方に行く感じですね。今日は日本は台風なんですけれども、韓国の方は、快晴ですね。日本の方何の問題もなく台風が過ぎることを祈っております。それでは8月30日韓国の朝からでした。それではいってらっしゃい。